皆さんどうも、渡幸介です。今日もですね、僕のふるさと奄美大島の島唄を皆さんにお届けしたいと思います。今日歌う歌はですね、ヤチャボー節という歌です。ヤチャボー、まあ奄美大島で言うと、まあ、ヤンチャ坊主のことをヤチャボーっていうふうにね言ったりもするんですけれども、ヤンチャ坊主、このヤチャボ節に歌われているヤチャボはですね、まさにそんなヤンチャボでですね、まあ昼間はですね、もう本当に自分のお家がなくてですね、山の上で、昼間はね育って住んでいて、で夜な夜なこう人里にね降りてきては、人里のその農作物をですねこう荒らして、うん、で持って帰るっていうですね、まあまあいたずら坊主ですよね、まあ、そんな意味を込めてもやんちゃ坊主、やちゃ坊っていうふうに言ってるんですけども、まあそんな人騒がせなやちゃ坊ではございますが、このやちゃ坊はですね、実はとっても心の優しい、小僧で、うん、やんちゃ坊主で、その畑の農作物を取っては貧しい家の人のこう軒先にねこうそっと置いて、これでも食べてみたいな感じでこう置いて、自分はこう山に帰っていくみたいなね、とってもこう心優しい、一面もあったというですね、まあ、伝説の、まあ、歌なんですけども、まあ、そんな心意気がとっても素敵な、いたずら坊主だった歌をですね、歌いたいと思います。ヤチャボ節聴いてください。
ありがとうございました。